これ言っていいのかな。いやもう絶対にスーパー下克上。じゃあ、まあ、改めて今シーズンの阪神、はい、まあ、3位に終わりましたけど、うん、どんな1年だったですか。いやまあでも、結果的にね、まあ、3位に滑り込む形にはなりましたけど、開幕してからのねスタートのことを考えたらよく頑張ったなって僕は思いますし、多分あのまま本来であればね、なかなかこうチームが立って直すことができないままずるずるいって B クラスもしくは一番下っていう可能性もあったシーズンだったのかなとは思うんで、まあ、タイガースの強みであるその、ピッチャー陣を中心に、やっぱり力ついてるなっていうのはすごく感じたので、まあ、最終的にまあ3チームで争ってね3位を確保できたっていうのは、まあ、来年以降の、まあ、多少なりとね自信にはしてはいいのかなとは思うし、まあ、投手陣の頑張りがあっての3位だとは思うので様々ですよね、うん、まあまずは短期決戦なんで、でもとにかくまず横浜を倒さないことにはヤクルトにも挑戦できないしって考えるとすごくやりにくいと思うんですよね。今年横浜スタジアムでの勝率が非常に悪いので、でなおかつ左ピッチャーが苦手としてるっていうね、この阪神打線がで左ピッチャーが多いっていう、ここ数試合の今中投手すっごくいいんですよ。だから多分終盤にかなり状態を上げてきてる状況でシーズンを終えてるので、打てないなら走るしかない、動くしかないっていうのが普通できないんですよね、なかなか。でもそれが阪神には一つその引き出しとして、近本選手と中野選手、彼ら2人の動きながら、まあ、なんとか得点圏に行きながらワンチャンスをものにするっていう野球しかないかなっていう。まあでもあとやっぱり今年に関しては良くなかったですけど、あんまり多分阪神の今の選手たちって横浜スタジアムであんまり悪いイメージ多分ないと思うんですよ。その前の年とか、ね、その前の年もうちょっと戻っていくと結構横浜で勝つことっていうのはすごく多かったでしょうし、横浜で結構打ってる選手って多いんですよね。いやもう絶対的に中野でしょう。中野が今年できなかった課題をクリアできるんですよね。まあ、中野確か横浜スタジアムでホームラン打ってますけど、そこじゃないんです。出塁率が悪いんです。僕ずっと言ってるんですけど、シーズンの出塁率が3割なので今年打率は2割7分打ってるんですけど、ってことは10回3回ってことですよね。じゃあ勝てんです。中野選手が10回のうち5回以上出塁、ヒットじゃなくてもいいんですよ、出塁できれば点は入るかなっていう感じがあるので、そこかな、まず一つはね。でピッチャーで言うとやっぱ青柳ってね嫌だと思うんですよ、横浜からしたら。右バッター多いじゃないですか、佐野選手ぐらいしか左の中軸、みんな桑原選手、牧、宮崎、ソトとかオースティンとか出てきたとしても全部右バッターなんですよね。で青さんやっぱあの右の独特のこのサイドの投げ方でやっぱ宮崎選手なんか全く打ててないでしょ。それってまずチャンスなんですよね。だからやっぱり僕は青柳選手を絶対に横浜戦では投げさせた方がいいんじゃないかなと思ってるので、だからまあ初戦ですよね。中野選手がしっかり塁に何回も出てチャンスメイクして、まずはやっぱ先制点ですよね。だから1回の表の攻撃ってすごく大事だと思うんですよ。みんなピッチャー立ち上がり不安定なんで、なんとか1点取れればすごくいい流れでこのクライマックスシリーズの流れをつかめるかなと思うので、今まで以上にこの初回の攻撃っていうのを大事にしてもらいたいし、中野選手にはさっき言ったようにもう半分以上スリーすることをこのクライマックスは自分の中で条件と化してやってもらいたいなっていうのが理想かな。はい、大事な試合をね、まあ、こうやって中継で僕も解説やらせてもらうってことなんで、まあ、それが康介と、まあ、福留さんとやらせていただくわけですけど、まあ、僕はねもうだいぶ現場離れてから立ってるし、福留選手に関してはやっぱり今の現役の選手たちとタイガースで一緒にずっとやってきてたわけですから、何よりもよく知ってるわけだし、やっぱ視野の広い人だと僕は思ってるから、一緒に対戦してた時でもやっぱり本当に素晴らしい野球のを持った選手だなっていうのはすごく感じてたので、どちらかというとだからその解説っていう部分でいうと
僕もちょっと興味ある。どんな解説されるんかなっていう。多分見てる観点とかがちょっと違ったりとか、見てる視点がちょっと違うとか、まあ、そういうところもあるでしょうし、面白いというか、だからへーっていうようなことを多分言ってくれるんじゃないかなっていう、ちょっとある意味すごくなんか今ハードルを、僕は福留のハードルを上げに行ってますけど、してくれるんじゃないかなっていう期待と、それに、まあ、僕は一緒にこうね会話しながらやれたらなっていうのを思うし、まあ、コウスケもだからやっぱすごいね、タイガースの選手たちの思いっていうのもあると思うんでね、まあ、彼らがこう頑張ってる姿を見ながら応援しつつ解説してくれるんじゃないかなと思うので、まあ、その辺が、まあ、注目というか僕はね、もう違和感しかないですよ。まあ、基本、9対1ぐらいの割合で福留さんに話していただきますので、当日はそんな感じになると思います。私はたまに、ボソッと言うぐらい。まあ、でも本当に、まあ、タイガースがね、まあ、こうやってせっかく掴んだチャンスだし、まあまあ僕もね、いろいろ思いますよ。やっぱり勝率5割にいってないチームがクライマックスに権利あるのかなとか思ったりはします。このクライマックスの制度がある以上は、クライマックスっていうのはそこを得たからこそ頑張るべきだと思うし、だけどやっぱりどうなのかなっていう部分はあるんですけど、でもやっぱりタイガースのファンからしたら、やっぱりここまで来てね、最後3位を勝ち取ったわけですから、やっぱり最後までやっぱりこう応援できる機会っていうのをね、タイガースの選手たちが作ってくれて、みんな頑張ったからこそその3位だと思うし、逆にどんなもし反響になるか、それを見てみたいんですよ。タイガースが勝ち上がってって、ヤクルトまで倒してしまって日本シリーズに行くってなってね、多分阪神ファン以外はなやこれって多分なると思うんですよ。それがなんかどんなもんなのかなっていうのも見てみたいし、なんかそういうなんか奇跡じゃないけど、もう本当にスーパー下克上みたいなのをちょっと見てみたいなっていうのはあるので、で今の投手陣だったら、まあ、短期決戦でもなんとかなるぐらいの力を持ったピッチャー陣がね、先発も中継ぎもいるわけですから、まあ、そういうところを一番多分横浜とかでもヤクルトとかでも、やっぱ阪神ちょっと怖いよね、嫌だよねってな、ピッチャーいいからって多分思ってると思うんでね、そういう姿を見せてほしいなとはすごく思いますよね。はい。関西地区ではクライマックスファーストシリーズ DeNA 対阪神を地上波読売テレビのサブチャンネルにて放送します。10月10日月曜日午後1時55分から生中継、そちらもぜひご覧ください。